というわけで、今回はですね、NGT48 ファーストアルバム、未完成の未来、いよいよ発売になったということで、今回はですね、その発売を記念した、ローソンでね、販売されている数量限定、新潟県内一部の店舗での販売のみになってるね、NGT48 グッズが出たということで、自分もね、先ほど言って、こちら買ってまいりました。ラバーキーホルダーになってますが、はい、こんな感じですね。これをね、5つ買ってまいりました。自分が行ったところはね、まだ結構残ってたので、良かったですけどね。ついでにですね、HMV ブックスオンライン、こちら限定販売のね、オリジナルグッズも販売されるということで、アクリルキーホルダーですか、買わせていただいたので、届き次第開封しようかなというふうに思いますけども、今回はこのね、ラバーキーホルダーを開封していこうかなというふうに思います。はい、というわけでこんな感じになっております。ランダムなので何が出るかわからないということで、誰が当たるのかっていう感じですよね。一つ目開けていきましょう。やっぱりね、あの開封動画は何が出るかわかんないっていうのが楽しいですよね。はい、では一つ目いきます。じゃん。お、これは来ました。センターですね、大越はるかさん、村長さんでございます。はい、あ、こんな感じの、はい、見えるかな、こんな感じになっております。ラバーですね。はい、で裏面はこんな感じ。ちょっとね、ここ最近暑いじゃないですか。なのでこれちょっと外で出してたりとかするとちょっと溶けちゃう気がする。まあラバーなんであんまり良くない感じはしますけど、まあ、結構つけやすいね、タイプのキーホルダーなのかなというふうに思いますけども。というわけで一つ目は、大越はるかさんが当たりました。では続いて二つ目、開封していきましょう。さあ、誰が出るのか。毎回ね、こういう開封ではダブリっていうのが出てきますけど、ここ最近はね、出てないので、その辺どんな感じになってるのかっていう感じですよね。はい。ではいきます。二個目は、じゃん。お、これは来ました。こちら三村ひのさんでございます。はい、うん、いいですね。やっぱり結構770円だけあって結構しっかりした素材にはなってるので、いい感じなのかなというふうに思います。さあ続いて3つ目です。3つ目開けていきましょう。ではいきます。3つ目はじゃん。お、これは来ました。定番ですね、うちのチャンネルでは結構毎回出てる西村奈々子さんでございます。はい、こんな感じですね。いいですね。というわけで、3つ目は西村奈々子さんが当たりました。さあ、というわけで4個目です。あと2つ誰が出るのかっていう感じですけども、ではいきます。4つ目はじゃん。お、お、来ました。西方真里奈さんですね。ガタネーでございます。お、いいですね。美人に映っております。さすが西村さんという感じですけども、今回も引きは結構いい感じなのかなというふうに思います。さあ、というわけで、もうラストでございます。最後誰が当たるのか。ではいきます。最後はじゃん。お、お、来ました。はい、大塚七海さんでございます。ちょっとね、近くで見るとラバーの素材なので結構ね、ザラザラ感はあるんですけども、まあでも素材的にはしっかりした素材になっているので、さすが770円という感じですけどね。はい、こんな感じです。というわけで最後は大塚七海さんが当たりました。今回ダブリもなくね、結構いい引きだったんじゃないかなというふうに思います。はい、新潟県内の一部での販売、あとはね、オンラインでも一応ね、買えるということなんで、新潟県内の方はね、見かけたら買ってみるのもいいんじゃないかなというふうに思います。県外の方はね、ネットで買えるということなんで、そちらでね、注文していただいて、ぜひね、何が当たったのかコメントで教えていただければというふうに思っております。はい、というわけで、パパパッと紹介してきましたけどね、ファーストアルバム未完成の未来、発売記念の、ラバーキーホルダーを開封してみたという動画でございました。というわけで今回はこの辺で終わりにしたいと思います。